うちの店はこういうスタイルでやらせてもらってるんで。そしたら本当にあの本当に潰れた方がいいです。塩10に対して黒胡椒1ですね。塩の方がうまいから。いやほら生焼け。いやいいいい、こっち面を下にして提供すればいいんだよ。バケツで行くんですか。ボールじゃないからね。何ミリリットルですか。10かな。10。めちゃくちゃ入りました。でも大丈夫、あの水で薄める。うちは温かさ重視でやらせてもらってる。すいません。ごきげんよう。ごきげんよう。さあ始まりましたジャニーズゲーミングルーム。今回は私宮田俊也と佐藤勝利でお送りします。おーい、お願いします。お願いします。勝利と二人でやるのなんか久しぶりな感じするね。覚えてないね、その表情は。覚えてない。いやいやいや、やりましたね。やったよな。もう一番の思い出ですよやっぱり。嘘つけ。2022年。嘘つけ。待ってください、覚えてますけどゲームが覚えてないです。逃走中。そうだ、もうなんかゲームのあれも実際の番組があるじゃないですか。なんかゲームだったのか。ちょっと混ざりましたね。混ざった混ざった。確かに。普通の収録だったのかちょっと。確かにね、あれも番組でもあるやつだからね。混ざっちゃいけないのが混ざっちゃいました。まあ、今回ね2人でやっていくゲームはクッキングシミュレーターでございます、はい、でこのゲームはですね、とっても高機能でリアルなキッチンを切り盛りしてお客さんに料理を提供したり、お好みの料理を作ったり、レストラン料理の世界を体験できるゲームで、うわ、はい、最高ですね。最高でしょう、はい、勝利は得意な料理なんだっけ。ステーキのエスカルゴ。得意な料理なんだっけ。得意な料理なんだっけ。え、得意な料理は何ですか。なんかありましたっけ。ステーキの。え、甘噛みしましたよね。してません。噛みましたよね。してません。ちょっと違うこと言おうとして。ああ、分かった。あ、でも何個があるんだ。もう一回振ってもらってもいいですか。あ、もう一回振る。勝利は得意料理、ステーキのエスカルゴバターソースかけです。来た。ありがとうございます。ありがとうございます。エスカルゴバター。いや、本当にあのゲーミングチャンネルで3回なんですよこれ言うの。振られてんの。振られすぎですよ。なんかね、あのそこから勝利が料理得意っていうのでこのゲームを挑戦してみようっていうことになったみたいだから。そうなんですか。ゲーム得意ではないんですけど、料理の知識とか料理がちょっとできればここにも役立つ。多分その知識っていうのが大事だと思うから、うん、俺本当に料理できないから。はい、もう本当にもう結構任せちゃう感じ。え、でもゲーム僕あれですよ。ん？ゲームが得意じゃない。それでもいきますか。俺料理全然得意じゃないけどゲームは好きだから。あ、じゃあそこをちょっと補い合ってね。補い合えば、うん、うまくこう進めていけるかも。そうなの。でもこれ一人プレイなんですよ、ね、そうそうそう。だからちょっとチュートリアルやってみよう。まずは僕がじゃあちょっと、うん、このゲームがやってみよう。何たるかをちょっと。きた。お、え、お、お、レッスン。なるほど、6つのチュートリアルがあるんだ。そういうことなんですね。じゃあまず購入するところかな。まずはじゃあそうですかね、うん、やっぱ目利きがまずは。そういうのもあるんですね。目利きでもゲームでも出てくるのかな。まあなんかこの、まあ、やってきますか。いや、支配人から君の指導をするように頼まれてね。学ぶことは多いからしっかりついてきてくれよ。はい、基本から始めよう。食材と容器を購入する方法や時間を無駄にせず物を運ぶ。ああ、いや僕押してないですよ。押してない。俺が読むの遅かったんだね。いやいやいや、うん、ぐぐぐ、あ、はい。わかりやすく読んでくれたんですけど、あの、あ、すごい。おお、あ、ちょっとこうかっこいいね、こういう厨房ね。あ、もたもたせずだって。食料貯蔵庫に行ってくれって。さっきから早いんですこの人が。確かに宮田くんが すごいしっかり読んでくれてるのに。やっぱもうキッチンの世界は1分1秒を争う。リアル。いや、もうのんびりしてられないぞって言われてる。12時、お昼時ですね。大丈夫なのかな、お昼時にこんな厨房。ここだって。ここここだ。購入？わかるよ、トマトがあるぞ。なんでここに購入できるの。レストランじゃない。そのトマトを調理台に運んで。はいはい。さて、お皿を買う。買うの。え、あ、当てた。サラベーシック。うんうんうん。容器を持っていると複数のアイテムを運ぶことができる、うん、なるほど。容器、これを持ってトマトを3個買えるんだ。あ、そういうこと。え、なんか割れた音したけど。え、なんで。近づきすぎたみたいなこと。そういうことか。すごいじゃん。おお、
まだまとまっ、になったとは言えないわ。キッチンで多少役に立つようになっただろう。上出来だ。あ、終わり？終わりだ。おお。まずこうやって野菜を買うと。買うと。で次は？カットかな？カットですね。マイ包丁とか持ってんの？持ってます。へえ、すごいね。あのドイツのあの有名なあの刃物の産地がありまして、そこで今日のレッスンはすごく大事だから気をつけるようにな。はい。L を押すと。宿題の切り方を教えるぞ。まあ、難しいらしいです。みたいだね。トマトを手に取り、まな板に置いてくれ。まな板に置いて、包丁を取って、操作がちょっと難しそうだね。ちょっと滑らかです。滑らかすぎて。これ、え？これでもいけない。注意した？あ、こういうこと。あ、こうだ。4つに聞いてくれ。指示に従うだけだ。Y、1をリセット、カット。え、わかんなかった。あー、出てんだ、ガイドラインが。え、まずは半分に切るもの？おぉ。ちょっと待って、手で。え手でこう変えたいんだけど、ね、向きを。正しい量があればいいんだ。量が、あ、いや、綺麗に、こうやって切らないよ。厳しいな。だって出ちゃうじゃないですか、あの中の。ね。あのね、水分が。いや、水分を扱うのが料理で大事なのに。これでいいんだ、でも。正しい量がいい。これでいいんだ。俺ちょっと、この先生ちょっとなんか許せない。なんか、いいんですか？いいみたいだね。ちょっとこの学校心配だな。調味料、こうやってやっていくんですね、このゲームは。調味料、味付けですかね。味付け難しいんだよね、味付けもね。味付けでも宮田くん全然うまくなると思いますよ。本当？コツがあるんで。あ、コツがあるんだ。はい、料理には。はい。あ、でもここでも教えてくれそうですね、うんうんうん、でもちょっと信用できないんだよな。確かにね、あのトマトのカット見るとね。取って500ぐらい。ふりかけモード。うんうん。まな板、さあ210g。さあってなんだ。あ、これ3g。え、かかってんの、これ。かかってなさそう。え、あ、これでかかってんだ。 3g って多くね。あ、多いんだ。多い。だって 3g ですよ。小さじが 5g なんで半分以上。そうなんだ。ってことは少ないの。いや、えげつない量かけてますよ。そういうことか。はい。そういうことか。なんか塩漬けにしてるぐらいの。へえ。いや、もうこ少々っていうじゃないですか。あ、はいはいはい、少々なのに。うん、何やってん。オッケーオッケー。はい、見ていけば。おお、なるほどね。面白い。 4g?塩が？あ、そういうこと。ふりかけモードがすぐ入った方がいい。あ、肉が痙攣してる。おー、じゃあ息がいいんだね。そんな肉ないですよ。あ、むずい。ちょっと困惑してます。現実で作った方が簡単。地面にヘラを置くの。何この調理学校、すごい学校っすね。はい、もうありえないですよ。なんかこの人もうゲームを教えるのも料理を教えるのも下手ですね。チュートリアルにダメなし。いや、でもこのゲームの中ではこうやらなきゃいけないんですね。そういうことだね。ちょっとゲーム性がむずいなと思ってます。ちょっとこれある程度やり方分かったらちょっとお店行ってみるか。まあ習うより慣れろと。あ、そういうことですね。部分が大きそうですね。うわー、なんか難しそう。エビの使い方フライ、まあまあエビフライからちょっと、俺らが思ってるエビフライとちょっと見た目違うよね。なんかフリットみたいな。うん、多分フリットですね。フリットはエビフライとは違うのか。ちっちゃい、あの、まあ、洋食屋さんのエビフライはこういう感じで、うんうん、フリットはなんか唐揚げじゃないですけど。お、そういうことなんだね。時間4分20。料理の質 A でいく。おお、あ、始まるよ。待って、料理するなんだ今の。俺たちはエビフライを作るんだっけ。え、結構大変。スマッシュバターとか作るの。待って、こんな難しい急に。ほうほうほう、ちょっとゆっくりやりますね、ごめんなさい。うん、まずはね。はい、チュートリアル的にエビ 120g。 え、ちょっと塩 10g やばいんじゃないの、もしかしたら。え、本当に言ってます。
塩10。塩10。胡椒10。塩10。エビどこにあんの？冷蔵庫。あった。冷凍？あ、待って、これ皿があった方がいいんだったっけ？ああ、このまま持っていけないの？ちょっと、何なんだよ。Y で投げるってやつある？投げたら、怒られるんじゃないですか？いや、なんか、あれ？なんか違うゲームで思い出すな。食材を投げるってなんか思い出すな。ありましたね。ちょっとこれチュートリアルにしますね。これを。鍋。これで持ってって、エビ入れられたら。入れちゃおう。ちょっと。入れられるやん。120g、って言ってましたよね。うん。じゃあ、6個ってこと？あ、そういうことか。おー、いいね。待って、これ全部入れていくのかな。ちょっと、まあ、冷蔵庫閉めたいけど、いいや。バターどこにあんの？じゃあ冷蔵庫じゃないのかな。バター固まっちゃうもんね。だいたい冷蔵庫にはありますよね。あ、この鍋もあった。バターない。これ違うか。バターがないぞ。バターを常温で保存してる。ダメなんすか？意味がわかんない。これがバターなんだ。これ、あ、すましバターあったぞ。あ、もうすまししてんだ。だからか。ありがたいね。でもなんだろう、酸化しちゃうと思うけどな。厳しいっすね。よし。これこと？これ激ムズ。そうなの？これもうやばいね。入れられないんだ。俺もう積んだんじゃないんですか？あ、本当だ。本当だ。買いました。行きたい。買いたい。あれ？バッ、X で。あ、やったー。こっちの方が新鮮なんで、ちょっとさっき置いてあったやつだとちょっと僕ので、多分でバターを。あー、これそういうゲームなんだ。なんか分かりました。僕の知識いらないわ。おー、これ傾けるともう出ちゃうんだ。で30でもね。30は。あ、危ない。おいいね。いい30だ。塩コショウここにあんのかな。パントリー。パントリーなんですか？塩コショウも。パントリーに塩コショウを置くの？あ、あった。置いてる。使いづらい。絶対調理場にあった方がいいですよ。パントリーは蓄えるとこだから。 10g だっけ。10っすね。うわ、 10? めちゃくちゃ体に悪いですよ。結構いってる。13いってる。え、10でしたよね今。え、ほんと？はい。エビが3とか出てました。あ、そういうことか。はい。ちょっとすいません、僕はもうちょっと静かな厨房だな。ちょっと僕は、エビにかかってる。いいの？適当でいいんですよね。うん。あれ？え？え？今いくついった？いや、なんか、え？変わって、え？わかんなくなっちゃった。あ、でも、じゃあもう良さそうね。10って多分このぐらいになるんですかね。え？わかんなくなっちゃった。なんでだろう。エビに乗るのとまた変わるんですか？鍋に入るのと。変わるの？うわ、はぁ？で、これで50秒焼くんかな。はいはいはい。で、あん、焼けてる。50秒って誰が教えてくれんの。あ、これで俺が見るのかな、この左上のとこ。あ、うわ、ちょっと落として見落としました。だいたい10秒ぐらいですね。うん、あと40秒。え、こういうのいいのかな。いや、本来なら必要だと思うんですけど。そうだね。このゲームにはいらないんじゃないですかね。20秒かな。あ、出てんじゃん。なんだよ。混ぜたもの。色変わってきたよ、エビ。おー。鍋肌にエビ置く？確かに、くっつくよね。はい。これ、味見もできるんだ。いや、そういうの分析できるんだ。天才。エビは、これ、火入ったけど、混ぜたものに火が入らない。どうすんだ？いいのか？あ、焦げないんだ。焦げないの？ほんとに。取っちゃった。お、でもいい色になった。この混ぜたものが完璧じゃないんで。完璧にするってあるのか。おおおお。あれ？なんか焦げてる気がする。イエーイ。いけるって。で、深皿に。うわ、扉壊してる。いらね、投げよ。で、深皿、これか？
どれが深皿よ、これだ。あ、これだ。出てくるんだ。置いて。え、危ない危ない危ない。置いて、これを。あ、こういうことだ。これか。くるってやつか。これがどこに落ちるか分かんないんですよ。うわ。なんか黒い液体が。これ焦げてないですか。待って待って、あ、これむずい。あ、こうか。不器用な料理人だなそのゲーム。これもっとうまいですよ。うわ、レモン、めんどくさい。80g、20g の4分の1、うん、何が言いたいんだ。 80g のレモンを持ってきて、4分の1にしたら 20g になるよって。説明下手だな、この。はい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 。あ、でも 20g かどうかは分かんないよ。いいんですよね、さっきのおじさんは適当でいいって言ってましたもんね。そう。え、これでこれ持っていけば一度に入れられるんでしたっけ。あ、違うな。あ、こっちですね。まな板を。あ、そういうことか。こうか。あ、あ、そんな拾っちゃえば、拾っちゃえば。あ、そういうことか。いいんですよね、うん。あ、拾えないのかな。拾う。あ、エビも1個落ちてる。やばいチームだな。あ、エビはさすがにダメなんだ。いや、取れます。あ、取れ、取れない。エビはさすがにダメか。熱いのかな。で、イントラクト、これイントラクトっていうみたいです。で、これ10、上にやるとこうやって、で、下にやるとこうなります。うん、このカーソルを。ああ、押せられてる。あ、やった。うわ、押した。めっちゃむずい。で、手でやりたい、実際に。パセリの葉、あとは。じゃあ、これで6かな。3回で6、うん、これで完成。まあ、一回行ってみましょう。よう。ちょっと。味見、日本、星、4.5。まあ、なんかできたってことですね。悪くはなかったんだ。エビが 58% って何ですかね。ちょ、わかんないね、これね。混ぜたもの。どうやったらいいんだろうね。黒胡椒 160%、 エビが 137%。多かったってこと？多かった。量は？戻しちゃったらもう分かんなくなるから、ちゃん戻さずにやんないと指定の量まで分かりやすくいけないってことですか？難しいゲームだね。難しかったです。な、まあまあまあ、流れはというか。そういうことね。うちの店はこういうスタイルでやらせてもらってるんで。はい。お願いしますよ。これ宮田くんの店なんですか？そうそう、そういう設定。もしかして、そういう設定にしようかなと思って。そしたら本当にあの本当に潰れた方がいいです。な、何作ってほしい？こんなの好きなの選んでいい？そんないけちゃう？いけちゃう？そんな？ステーキのエスカルゴバターソースが今日作ったので、宮田くんにはそれを任せてください。ちょっと違いますけど、バーベキューソースですけど。これバーベキューソースね。これ唐辛子マーク3つなので、うん、多分レベルマックスです。任してよ。ちょっとじゃあ、すいません、いきなり漢字で、漢字でいきますよ。感覚で、そういうことですね。感じて、あ、難しそう。ステーキを取る。220g。焼き始めちゃえば多分いいんだと思います。合わせるのむずい。よし。これで合わせるのむずいですよね。一旦こうして。いや、偉い。衛生的。床に置いても怒られないですよ、ここのチーム。あ、そうだった。赤を合わせて、で、これ戻しちゃうと、数字が戻っちゃうんで。わかった。X で 5g にできる。そうなんですよね。間口広げてるんだと思います。でもこれ、3g とかでしたっけ？ 5? 何 g でしたっけ？え？今、2回振ったよね。あれ、でもまだ戻してないですもんね。あ、戻しちゃいましたね。いや、多分今のでいけ、今のでいいのかな。今1グラムぐらい、え、あ、俺ね、5グラムに変更してみたのよ。なってました？え、あ、そうだよね。2回やっちゃったから10になってるよね。早くて。早かった。ちょっと。胡椒、ここの、胡椒も10ですか？ 5 です。ほんとだ。塩が10いってる。これで、5に変更して、
オーケー。さあ、これかかったんですか今。かかった。でもなんかカーソル合わせると時間が多分出ると思う。はい、これは片面でこのゲージなのかな。まあそうなんです、うん、これがマックスでひっくり返すところですね。各面45キロだから、でも俺はね、ちょっとね、ミディアムレアぐらいでいこうかな。ドキドキ、うぃぃ最高です。多分あ、全然大丈夫。あれ、ゲージが上がってかない。ちょっとずつしか場所が良くなかったってことか。え、そういうのも、そういうのも出てきますか。間違えた間違えた間違えた、やばいやばいやばい。これでこうして、えい、あー、またまた手前。まあいいか。でも多分そういうもんなんじゃないですか。あの、そういうことか。2回目はゆっくりゲージが伸びるんじゃないですか。そういうことね。やっぱ裏面の方が時間かかったり。塩10に対して黒胡椒1ですね。まあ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 、塩の方がうまいから、胡椒よりな。いや、ほら、生焼け。え、待って待って待って、しかもこれエグいって。ちゃんとちゃんとそうなんだ。ここはここはリアルなんだ。これエグいって。ここは鍋肌に当たってないと。よしよし、ちょっと僕が焼き直します。怖っ、このゲーム。あのおじさん何も教えてくれなかったですよ。そこはリアルなんだ。うわー、まあ、焼き目のグラデーションになったら、まあそれはそれで食感を楽しめるっていう、ポジティブにいこう。いや、生も美味しいですけど、ちょっとやっぱグラデーションとか焼けてないですよこれ。だからその、そうか、もうちょい言っとく。まあいっか。いや、いいいい、最初だし、こっち面を下にして提供すればいいんだよ。マジ本当やばいですここ。このレッサー、あ、もうこれ床に置いて大丈夫ですよ。あ、ほんと？はい、なんか投げるで。おい、はい、大丈夫です。こんな店もう何でも大丈夫です。あ、お皿よし。ほいっと、取って、で、これでその面を下に落とせば、そういうこと、そういうこと。はい、インタラクト、インタラクト、刺した、よし、よし。いや、これうまそう、うまそう、うまそう。大丈夫です、バレない、バレない。ポイッ。おい、火つけっぱなしだった。あ、大丈夫ですよ、ここ。あ、ここ大丈夫だね。はい、なんでももうなんか。で、ソースがあった。ボールに加える。すいません、これむずいのが出てきてますね。まあまあまあ。サクサクいっちゃおう。ボール。ボールは棚の中とかにあるんですかね。まあ、いろいろ開けてみっか。あ、あ、これ？あ、これ絶対違うよね。バケツ。まこれ、バケツで行くんですか？ボールがないからね。ボールがないからね。ボールがないからね。ケチャップ20、ワインビネガー。待って、めちゃくちゃむずい。すいません。いやいやいや、大変だ。よし、何グラムだった。おお、止めてる。よし、めっちゃ入ったな。92。まあ、そんな、まあ、全部使わなきゃいいのよ。作るときはいっぱいね。お、ワインビネガー10ね。ワインビネガーいいですね。ワインビネガー、水は一番上じゃないだろう。あ、これね、使いづらいって。で、これにして、こうして、これ何グラムですか。何ミリリットルですか。10かな。10。ほい、めちゃくちゃ入りました。10に対して300入れました。いや、むずいのよ。めっちゃむずいのよ。操作性がむずいですよね。むずいむずい。マスタードこうね。マス、
もう分量いいと思いますよ。いやもうバケツでやっといてよかったよな。だからバケツだからこれちょうどいいんじゃないですかね、味付け的に。混ぜたもの400。もうちょっとやっぱあの床だからいっぱい出ちゃうんだと思います。ああ、そういうことか。多分ボールをちゃんとそこに料理台に置いて調理台で、確かに言われてみればそうだな。やれば でも大丈夫、あの水で薄める薄めりゃね、業者みたいになってますよ10倍。いや多分ね、量的には10倍ぐらいあんのよこれ。いや、もとも多いから。あ、下が唐辛子。あ、これなんだ。あ、でもパプリカ粉末も 5g ってことは 50だね量を 10g に変更して 1、2、3 やっぱあの次のことも考えて、やっぱあの多めに作っとかないとね次の注文が来るかもしれない。1日の全部の、そうそうそう、準備を、もうここまで来たらね。で混ぜる。むずいな。いいんじゃないですか。もうとりあえずじゃあ、でも色合い的にね、どの野菜、ピーマンだけは言っときたいな。苦手な野菜とかないですか。俺ね、何でも好きなのよ。おお、4分の1でしたっけ。これでか、飾りの、ああ、もうこれ置くのむずいで、ローズマリー。あ、ソースかけてローズマリー。あー、すっごい、あれなかった、意外と。うわー、ミスった。あ、これ、わかりました。お肉出して、この調理台ピッピってやれば作れない。あ、でも肉が、あ、ピーマンでやって、ピーマンで一回つかないか、つかないか。ないよこれ。もうちょっと本当に時間かかっちゃうから、ケチャップがちょっと簡易的な感じで作っちゃうわババッとババッといっちゃうね。はい、いや多分1本分ぐらいいきましたよやっぱケチャップとマスタードかけときはまあ何でもうまくなるからねまあいや、でもかかりすぎだって。おいね、ローズマリー。お皿ごと持っていくと、まあでも1個でもね。はい、ビールの樽。え、な、何するんですか何するんですか、ビールの樽を。ビールも添えてあげようかなやばい、これ出せないですよ。じゃあ投げとくあれ、なんで。あー、マスタードだらけになってる。くそ、肉って、ね、取れるんじゃないですか。肉ね、熱くてダメなのよ。そこは厳しいんだ、このゲーム。黄色、怖っ。なんかでも新しいけど、ういあ、生焼けの方。あー、そっち行っちゃった。生焼けの、そうです、逆に。いや、でもどっちも、どっちこうだ生焼けか黄色ヤバステーキかですね。で、こうで、こうで、こうだ。やば。おい。もう躊躇なく投げ出しましたね。もう、揚げ、生ピーマンですよ、しかもこれ。生ピーマン添えです。召し上がれ食べれないわ。あ、でも、三つ星。もうこれ、あの、本当にもう。意外と言ってます。三つ星来ましたよ。まあ、ステーキはなかなかの状態ですけど、確かにね、総評としてもまあそんなには。いや、これむずいわ。その多分これ温度 100% なので。え、 100% 焼き加減が、あ、違うか、焼きたて。え、どういうことだろう。あったかい状態で提供できました。あ、これだから 100% ってマックスなんで相当な高得点。うちは温かさ重視でやらせてもらってすいません。でもまずいですこれ味は温かさだけはちょうどいいです
まあまあ本当に開店初日としてはまあまあ良かったんじゃないでしょうか。オープン、オープン初日でね。いやで実際の料理とやっぱこのゲームの料理はやっぱ全然違った。はい、何十倍も難しいです。すごい完璧だと思うんですけど、このゲームの再現で、うん、その味付けだけがやっぱそのゲーム性なんで。ああ、そういうことね。このグラム数でやっていくともうちょっとヤバいと思う。まあ、ゲームだからということで、でもこれ本当になんか難しいけどやりがいのあるゲームだったと思うので、皆さんもぜひ試してみてください。この動画がいいと思ったという方はグッドボタン、そしてチャンネル登録お願いしま す, お願いします。バイバイ。僕が宮田君に教えます。ありがとうございます、はい、楽しみにしてます。